ちゃったんで。はい、どうも、さよなら。今日はさっきまでなんか右翼が来てた。在日特権を許さない市民の会さんですね。今もそこで中継してますね。はい、なんか大きいその揉め事になったりとかってことは、警察が警備に入ってますので、はい、喧嘩にならないように間にずらっと2列4段ですかね、はい、で入りまして、混乱が起きないように、はい、警察が間に入りました。あ、特に何か壊されたりとかそういう被害とかは、はい、壊されたりとか被害は今回ありませんね。なかった、はい、でまだこの後分かんないですけれどね。あ、ちょっと予断を許さない感じではあります、ね。はい、あとは、メガホンで悪口を言って、凱旋行動のようなものか。いや、凱旋行動っていうか、私たちに向かって悪口を言ってですね。それどういった内容のものですか？日本が嫌いなら日本から出ていけとか、そういう内容でしたね。あとは原発は必要だとか、原発がないと電気が足りないんだとか、電気を使うなとか、そんな感じでしたけれども、まあ日本から消えろな、こんな感じですね。兄貴は出ていけ、日本から出ていけ、飛び降り、はい、こんな感じでございます。はい、まあ、ネタ的にはね、その暴力を加えられたりとか、危害を加えられたりとか、そういうことはもう全然なかったんですね。それはないです。はい、です。あ、基本的に言葉だけですね。あ、そうなんですね。わかりました。出国してくださいなんて、なかなか笑える。あんまりね、ネタを増やさないみたいな、はい、申し訳ないんですけど。そうだね、起きたこと全部みんなに伝えればいいってもんじゃなくて、それによって火が広がっていくこともあります。それもあります。わかりました。どうも、はい、ありがとうございます。平和に行きましょう。はい、私たちの抗議の対象は基本的に経済産業省です。あと再稼働を許すなということと、福島を、救えということがこのテントの抗議の対象です。これはやっぱりですね、福島を愛する心、日本を愛する心から出ていると思っていただいてですね、いただけると助かるんですけれどもね、そうでなければね、ここ寒いのでわざわざ実は労力をかける必要もないんで、それは理屈で考えればわかるはずですから、はい、わかりました。どうもありがとうございます。経産省前テントに来ているんですけれども、右翼というのも在日特権を許さない会の、凱旋がかかったというような話です。
現在は混乱はすでに収束している状況でして、特に暴力などは振るわれてはいないということで、まあ、罵詈雑言を浴びせられた、日本から出ていけといった罵詈雑言を浴びせられたというようなことです。ちょっと今のところちょっと予断を許さない、まだこれからどうなるかわからないということですので、しばらくちょっとこちらで中継を続けていきたい、おきたいと思います。中継は iPhone での中継となっておりますので、少々画像が荒くなっております、ご了承ください。警察の方もかなり数が出ていたようですが、すでに、帰るようですね。頭回るからね。いただいた今野さんとちょっとコンタクトが取りたいんですが、ちょっと今野さんがいらっしゃらないようですね。どちらにいらっしゃるんでしょうか。テントの中に入られてるんでしょうか。どうも、スタッフさん、IWJ です。はい、知ってるよ。じゃあもうすぐこちら駆けつけられたんですか。そう。結構混乱、今ちょっと来たばかりなんですけど、連絡いただいて、混乱ってどれぐらい測るか、ちょっと待って。45分ぐらい。俺ちょっと悪いけど、はい、ちょっと帰るよ、悪いけど。あ、はい、わかりました。どうもお疲れ様です。
ありますよね、それは順番なんで。順番は決まってるんですか？順番は。え？とりあえず現場は、落ち着きをすでに取り戻しているということですので、一旦ちょっと撤収したいと思います。一旦ここで中継を切ります。